行ってみようかな。大丈夫ですか？まつりすん、どうした？誰にやられた？腐ってやがる。腐ってやがるよ。お前。うわっ。お前なんだ？お前は何人ですだ？脳みそが出てるぞ。大丈夫そう？やばい、助けて誰か。うわー、ガブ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 。あはは。あはは。お？なんか体が冷たくなった気もするし、もしかして祭りゾンビになっちゃったってこと？どうすればいいの？スカートもなんか破れちゃったし、足もなんかボロボロなんですけど。エッチじゃないんだよ。違う、ちょっと待って。エッチだなじゃないんだよ。違う、大変なんだよ。こっちはゾンビになってんだよ。こっちはさ、助かるじゃないんだよ。なんかゾンビ化が進んでいる気がする。なんか視界が暗くなってきた気がする。気のせいかな。なんか可愛くなったじゃないよ。あのさ、違う、祭りが欲しい反応何もしてくんないんだね、みんな。いやでもこのままじゃ困るよ。祭り今後アイドルとしてどうなっちゃうの？無実を証明しワクチンを打て。無実？何？祭りが祭りすに似てセクハラばかりするから、そのセクハラが無実だって証明できたらワクチンがいただけると。そしたら祭りゾンビじゃなくなるってことですか？そうだ、証明してもらえばいいんだ。もしもしかー。もしもしかー。祭りなんですけど。嘘だ。嘘ではないだろう。なんか祭り、わっちゃんが美味しそうに見える。あ、さよなら。ちょっと待って、うわー、いなくなった。まあ、祭りちゃんにセクハラされることなんてまずないじゃん。だからまあ、もしあるんだったら、まあ話してくれてもいいけど、ないんだったら祭りの好きなとこを言ってほしいんだ。まあ、祭りがもしセクハラしてたよこいつっていうのがあったんだったら、まあエピソードでもいいんだけど、まあないから。ちょっと数え切れないかもしれない。ん？この間もちょっと一回ベロチューされた。じゃあ初めて女の子にベロ入れられた。ほっぺにチューとかはわかるんだけど、ベロチューされたし。あれ、祭りちゃんじゃなかったのかな？許可制だったじゃん。いや、まあ、チューしてくれたらみたいな話は あったんだけど、もう無理やりベロねじ込まれた。しかもその後にうちびっくりしたら、まつりちゃんの放った一言、テンション上がってベロ入れちゃったって。じゃあわっちゃん的には無罪か有罪かで言うと、まあ無罪かな。おお。じゃあ嬉しかったってこと？キス。いや、え、あれ事故だから。え、嬉しかったの？わっちゃんやめて、その顔。こうやだー、こっちで。ほんとにやだー。ねえ、怖い、助けてみんな。やだ、離れて。あー、怖い、怖い、ほんとにやだ。カメル、セクハラエピソード持ってきたんだけど。あれ、とセクハラ、あ、じゃあもう聞きましょうか。あー、いやー、ほら、フロムファーストの時にさ、覚えてるかな。まつりちゃん、レッスンの時、いきなりメルのお尻とお胸を触ってきましたよね。あれ？ん？おっと？あ、それも一回じゃなく、おっとおっと？会うたびに。あれ？違う、違うじゃん。違う、話の流れがあるし、なんかメルメルさ、おっぱい大きくなったって言ってたじゃん。
お尻は別にお尻はなんかまあおまけ的な、うん、おまけおまけなんか後ろに気配を感じるなと思ったらまつりちゃんで気づいたらお尻を触られていたっていう有罪ってこと。そうだね、これは有罪なんじゃないの。でもさ、ほら、うん、まあ、祭りのも触らせてあげるからあ、ギブアンドテイクみたいな。あ、そうそうそう、だから許して、ごめんね。そんな簡単に自分の体を売るな。めるめるにだけだよ。嘘つけ。だからお互い一緒にカプカプし合おうよ。やめろ、誘惑するな。クルソンの目でメルを見るな。でもメルメルは肌が綺麗でおっぱいも大きくて肉付きがこう女の子らしくてなんだか美味しそうだね。急にそうやってさ、急にメルのこと褒めてきてさ、フラムファーストの時もさ、うん、急に褒めてくるからいつもいつもいつも照れちゃうんだよ。もうこれはもうむしろ褒めてくれているのではないでしょうか。でもゾンビのままじゃね、困っちゃうしね。そうなんだよね。だからまあまあでもセクハラしてないってことでいいじゃん。もみ消して。無理無理無理。あーまだけど、あー早く人間になって、早く人間になれって。でもメルメル人間じゃないよね。あじゃあ祭りも人間じゃなくてもいいってこと。うん、じゃあ魔界へようこそ。あやったじゃあ祭りは今後ももうゾンビでいることにしますわ。うんうん、なんだ解決しちゃった。ありがとうメルメル、ありがとう。誕生日おめでとうね。ありがとうね、またね。ありがとう。なんか祭りゾンビでいいみたい。このままおかしいな。祭り戻りたかったはずなのに、なんかメルメルと話したらなんかヴァンパイアとゾンビっていい感じのコンビ組めそうだし、いいかなって思ってる自分がいる。祭り、お兄ちゃんの仲間になっちゃったみたいだ。わあ、かわいい。ゾンビになったね。ゾンビになっちゃった。やだよー。やだの？やだよー。早くお兄ちゃん。いやいやいや、こっちおいで、こっちおいで。やだよー。かわいいよ。なんか、お兄ちゃんとお揃いになってしまったよ。だってさ、スカートとかもさ、もうそれオリーちゃんみたいな感じでさ、ボロボロになったんだよ。いやでも可愛いっしょ。セクシーだよ。セクシー？セクシーだよね。いいねー。あ、そうそうそう。じゃオリーちゃん的にはもうそれがゾンビの方がいい？人間より？まあゾンビでも人間でもどっちもいい。どっちもいいの？なら、あ、そうなの？このままでいい。あれ、まつり、戻りたいんだけども。いやいやいや、このままでいい、うん、いや、おそろいしょ、私たち。あー、そっか、ゾンビカップルになる。そう、ゾンビカップルか。このままでいいんだ。あれ、このままでいい。あれ、だね、みんな、みんなで戻そう計画なのかと思ってたんだけど、全然もうこれでいいみたいな感じになってしまったということは、うんうんうん、まつりは、ワクチンを打ちたいんだけど、うん、まつりは、まあ、オリーちゃんにはセクハラしてないからな、言うて。そうだよね。まつり先輩は全然しない、うん、むしろいつも俺を避けているね。ね、待って、嫌なやつみたいになっちゃうじゃん。いやいやいや、いやでもそうだよ。え、そうかな。あれ、さっきも、うん、さっきもメル先輩とカプカプしてね。うん、でも今はオリをカプしてない。あ、オリちゃん、じゃあカップカップしようかな。ほら、ここここのキーホルダーみたいな。まあそれもオリじゃないですけど。ここが限界。これ以上いけない。ほら、コツン限界なの。あ、そう、ここ、あ、そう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 、これがね、ちょっ と邪魔になっちゃって、これ以上いけないんだ。残念だなー。あー、まあまあ、触ってほしいけどね。ね、一回オリを触って。え？一回俺を触って。なんで、まつり、あれ、セクハラされる側、もしかして今日まつり。セクハラお願い？セクハラお願いって何？セクハラお願い。一回だけ、先輩。チュー。はい。
だ今日は。呼ぶんじゃなかったかな。じゃあオリンちゃんはあの祭りのいいとこをちょっと教えてもらおうかな。いいとこは祭り先輩はエネルギックファニーヒポだから超大好き。そしていつも優しいし、いつも頑張っているし、顔もいいし、体もいいし、声もいいし、はぁ、はぁ、可愛いし、全部も可愛いし、いや、先輩の指が、はぁ、あ、檻の、触りたいなぁ。これで多分ね、ゆうこのオリちゃんの証言だけ持って、ホロライブに行ったら、うん、祭りは無実は証明されるので、ありがとうございます。いや、こちらこそ。じゃあ次は檻をセクハラしてください。バイバーイ。バイバイ。ねえ、なんでそんなになっちゃったんですか。これはなんか、祭りがいい子にしてなかったから、ちょっと噛まれた、はい、ゾンビに。あー、なるほど。そうなの。まあじゃあノエタンからセクハラエピソードはないと思うんですけど、まあもしあったら聞いてもいいですか。まあなかったら全然褒め言葉をいただいても全然いいんですよ。どこからどこまで話せばいいでしょうか。そんなにある？そんな、はいじゃないよ。はいじゃないよ。いや、なんかいろんなことがありすぎてなんですけど。もっと、はい、はい、聞きましょう皆さん。まずデビュー当初初めて会った時におっぱいもう揉まれたし、うん、違います。あ、初めて見たんだもん、こんな大きいの。はい、なるほど。あと、まあ、つい最近会った時もなんかさ、いろいろ太ももとか触ってきたりとかあったり。でも、でも実は団長求めてたからね。え、でも団長、正直まつり先輩ほらデビュー当初からね、その母性まつり先輩すごいって言ったじゃないですか。そう、なんかまつり先輩団長にとってなんかお母さんじゃないけど、お姉さんとかママみを感じてて、そう、団長がすごい緊張してる中、それね、そのおっぱいをもんだりとか足をさすることによって緊張をほぐすみたいな、そういう感じだったんじゃないかなと。まあもちろんやっぱそうですね。まあ、うん、ノエルが緊張してる時に祭りはいつも通りよみたいな、うん、そういうことかもしれないね。いつも通りいたら緊張ほぐれるかなみたいなね。だから、うん、セクハラっていうか、うん、合意の上だからセクハラじゃないのかなって。あ、じゃあもうセーフってこと。セーフってこと。あー、だから今後もよろしくお願いします。そうだよ、だから戻ってきて。本当に松尾先輩はただセクハラしてる女の子じゃない。そう、多分そう多分だって自分で多分で自信を持て。自信を。え、じゃあノエタン今度お泊まり会しよう、うん、しましょう。ちょっと怖い。待って、うん、大丈夫。うん、でも合意の上、うん、パジャマ忘れてくから貸して。下着も下着やー、ブラ貸して、ブラ、ブラかぶらせて。ちょっとやっぱ話長かったこと、ごめんなさい、ごめんなさい、嘘です。オロが出ちゃうからね。まあ、マクチン先輩してカールしてなかったということで。そうではありがとう。うん、ワクチン打ってね。打つよー。ありがとう、頑張ってください。では失礼いたします。バイバイ。ということで、祭りはまあこの証言を持ってちょっと運営さんに落ち合ってくる。なんかワクチンくれるって。あれ、なんかこれさっきもらったワクチンと違くね。本当にこれで合ってますか。いいんすかこれで。え、これはこれ刺すしかないの。これ戻れる本当に。あー、ガンギマリアで、はあ、なんか力が、うわー。
ぞー。